何をしてるんですか？ん？ソフィーか。先ほどまで人形劇をしていてな。へえ、そうだったんですか。そういえば前に見た時フリッツさんの、うん、優れた人形に私の人形は本当に、へえ、魂が宿る、魂が、何なんだ一体、急に叫び出したりして。すいませんフリッツさん、ちょっと用事を思い出したので。行ってしまう。どれ、これでいいかな。ねえ、贈り物、お、これでいい、これ、お、これでいいかな。ありがとう。ダメよ。すみません。あれ？いや、ソフィー。お買い物。いや、ちょっと鎧のことで中。だって手入れがぜ。ジュリオさんって僕としては鎧もちゃんとしている。レオンさんから。ダメダメよ。へこみだって放置して。へこみ？見てて気。ぱっと見てわからないくらいでも直しておかない。わずかなへこみを直さず。怖い。そう。だからこそ。ご指導。あなたは真面目だから一、はい、私も道具の
れ、え、これを私に、そう、いただくわね。あ、どれが、何か、これいいものだ、どうまたいつ、どの依頼を引き、ありがとう、依頼どのその噂でありがとう、その噂でよろしく、ありがとう、そのあり、そのありが、そのどのいら、お安くし、あっ、どれ、どんな武器を作りたいんだ、さ、これで、ありがとう、これで、あら、お、や、ぼ、これ、こんにちは。頑張っ、よう、え、よ、いや、よう、いや、が、おばあちゃん、プロさん、
何ですか？思いついた。本当ですか？うん、だからね、人間じゃなくて人形を作るの。人形？うん、フリッツさんに聞いたんだ。すごい人形には魂が宿ることもあるって。プラフタは魂を本に移してるんでしょ？だからプラフタの魂を人形に移せば、人を模した人の形であれば人間を作らずとも最大限元の姿に近づく。それは盲点でした。考えましたね。でしょ。プラフタを人形にするには何が必要かな。そうだ、服もいるよね。それに人形を動かす部品も何とかしないと。あと何よりプラフタの魂を本から人形に移すための道具がいるよね。結構大変そうだけど、とりあえず。よし、何を作ろうかな。どの材料を使おう。どの釜がいいかな。それじゃあ始めよう。どの釜がいいかな。